対戦102は、腕相撲、国際契約。視聴者の皆さんこんにちは。今回は、リー・ウェイリン選手と堀選手が、腕相撲、国際契約の合意に至りました。初の一発合格を果たした、リー・ウェイリン選手の今後の活躍が見ものです。それでは、合意に至るまでの生の動画をどうぞ。